り花火大会を開催いたします。県下で最も古く伝統ある多度の花火大会を最後までごゆっくりとお楽しみください。お前じゃ片目のけるわ。痛い。もう無理や。電車は。ほんま。片目は入ってるけど、片目全部見えろ。
ビールドッグがいい。ありがとうございます。いや、高松のはね、見に行ったら時々時間があってんな。
こんなとこで見ないかな。油飛んでくるぐらいのとこどうかない。
もしまして、たどつ夏祭り花火大会はすべてのプログラムを終了いたしました。夜空と海面を彩る今年の花火はいかがだったでしょうか。ねえ、そうだったな。たどつの花火大会が